小浜。小浜は、大阪市住野駅北東部及び住吉区北西部にまたがる地区である。本校では、同地域に、かつて所在した西成郡、小浜村についても述べる。現在の町名では、住野駅、小浜、住野駅、小浜西、住吉区東小浜にあたる。ほぼ全地域が住宅地となっている。2005年の国勢調査によると、 人口は18,964人、住吉区4,681人、住野1万四区14,283人。東側及び北東側は、手塚山、住吉区、安倍の区となり、また北側は多摩で、西成区となる。地域を国道26号、紀州街道が南北に縦断している。地域の西端には、 阪神高速15号境線が南北に通り、また地域の北端を東西方向に南高通りが通っている。鉄道の便としては南海本線が南北に通り、地域内に小浜駅が設置されている。また厳密には地域外になるが、地域の南部からは住吉大社駅も徒歩圏内となっている。半海電気軌道半海線は、 紀州街道の平洋軌道上を通り、地域の北端に塚西停留場、地域の中ほどに東小浜停留場、地域の南端に住吉停留場の三連定がある。ただし塚西駅は隣町の玉で西成区との境界に、住吉駅は隣町の住吉、住吉区との境界に位置している。また、地域の北端を大阪市高速電気軌道4つ橋線が通る。 地域の北部では玉出駅が利用可能となっている。玉出駅の施設は大半が西成区側にあるが、駅の住所は墨野駅、小浜西一丁目となっている。かつては海に面していた。元はこの浜という字であり、墨吉大社の式年遷宮の時の木材を置く浜だったことに由来する。また、 馬の歩みそもそもへとめよ住吉の騎士の羽にふににをひていかむ、安倍豊継次と読まれたように、住吉、古代は、住の絵と読まれた付近は、染色に使用するオードで有名で、その粉づが取れたからという遺説もある。万葉集、第六巻では、住吉の小浜のしじみやけもみず、インリて、飲みやこいひわり、ナムという作者不詳の歌が再録されていて、小浜の地名も登場する。 なお、日本初期の第十0代主人天皇期十二年にて、よさみ池、外坂池、半織池を作った時に天皇がいたと記述される、桑間宮、桑間宮は小浜にあったのではないかとの説もある。中世までは小浜村として一つの村だったが、1453年の火災による移住で、今在家村、中在家村と呼ばれる二つの村に分かれた。当初は、 住吉郡に属していたとされるが、西成郡へと所属替えになっている。江戸時代には今在家、中在家の両村とも、大阪三里への米や素材を供給する農村地帯となっていた。また、中世以降奇襲街道が開けたことに伴い、街道筋が発展した。木津村から勝間村を経て、小浜に至る勝間街道も地域を通り、 紀州街道のバイパス的な役割を担った。中在家村、今在家村は2村に分かれていたものの境界が錯綜するなどしていたため、明治時代に入った1886年に合併し、西成郡、小浜村となった。小浜の村名は地域の故障からとっている。1889年の町村制でもそのまま小浜村となった。 1925年に小浜村は大阪市に編入され、西成区に属した。小浜村は編入の際、住吉との結びつきが強いとして、当時の住吉警察署管内に属する町村と共に一行政区を設置してほしいと意気棒を出したが、実現せずに西成区に編入された。大阪市への当初は、全域が西成区、小浜町の町名だった。 その後、市街地の発展に伴い、1927年には、小浜東の町、小名浜中の町、小浜西の町、小浜本町の4町に分かれた。1943年には、大阪市の区の境界が見直されることになり、西成区の内都市計画道路、現在の南港通り、予定地より南側が住吉区に編入されることになった。そのため、 小浜村に属していた地域のほとんどは、西成区から住吉区へと所属が変更された。西成区に残った地域も一部あるが、西成区側は後に多までの住所表示に統一されている。1974年7月22日に、住吉区と住野江区が分区した。地域内を走る南海本線の線路を境に分区している。住野江区側では、 文句と同時に住居表示が実施され、小浜、小浜西の町名が新たに設定された。また、住吉区側でも、従来の小浜東の町を中心として、東、小浜の町名が設定された。学校は、住吉江区側には、大阪市立住吉第一中学校、大阪市立小浜小学校、大阪市立北、小浜小学校の3校が、また、 住吉区側には大阪市立東小浜小学校が設置されている。小浜、北、小浜の2小学校校区が住吉第一中学校の校区となり、東小浜小学校校区在住者の新学先中学校は隣接する手塚山にある大阪市立住吉中学校となる。警察署については東小浜に住吉警察署が設置されている。 同所は1931年に現在地に移転している。また、住野駅側は、住野江警察署の管轄となる。郵便局は、東小浜に、住吉東小浜郵便局、小浜西に、住野駅の浜西郵便局が設置されている。また、大阪市水道局西部水道センターサテライト、旧、小浜営業所が、国道26号沿いにあり、 一体の水道業務を担っている。その他の施設としては、小浜商店街、高段住吉団地がある。楽しくご覧になりましたら、購読と良いです。クリックしてください。